今でも使ってるセットが、自分は基本的にワンタムっていうのがもともと好きだったりするので、ワンタム何インチですか？一番最初に買ったセットっていうのが実はあって、めったに使うことは今ないんですけど、置いてあるのがグリーンスパークルの、同じじゃないですか。スリンガーランドなんですけど、それはタム13、フロア16、ベードラ20、で俺も福森さんと同じ理由で、20は何でも使えるっていう、フュージョン的なもんでも、ビート出すやつでも、ドンパンでもジャズでも使えるっていう、ので、しかもそれも勝手にフィリー・ジョーのイメージだったんですよ。あ、なるほど。勝手にね、後から聞いたらあの人22インチなんでしょ。あれそうなんですか。そう、でかかったんです。そうなんだ。あ、違う、ごめん。あ、いいんだいいんだ、そうそう、確か22とか使ったはずです。18だと思ったら20とかっていうような感覚でいたんですけど、厚さは薄めですか、その当時は。その当時はごめん、そこまでは俺は分かんないですね。ただ22であんな音出るんだ。多分自分のやつはまあ、多分みんな持ってるようなその厚さっていう概念が俺は全く分からないところがあったりするので、薄くはないですね、標準サイズっていう感じでいますね。へえ。でその後ヤマハを買ったんですけど、それはなぜかデビッド・ガリバルディを意識したセッティングのためにしてます。10、12、14、20インチ。なるほど、自分の持ってるものが後から調べたら60年代のスリンガーランドだったんですね。あ、そうなんですね。貴重な、貴重だけど限定される音が。ああ、確かに。で現行品を買った方がオールマイティーになるよっていうのを、まあ、確かにそうだなと思ってやっと買ったんですけど、それ今は結構メインの半々ぐらいにして使ってます、ね。あ、そうなんですね。あとその2台を使って、あとはもう1台、最近、ごく最近ですけど、黄色のロジャースを手に入れまして、それはソイルバンドのメインで大体使ってるんですけど、あとはイナタイサウンドの時とか。それは同じサイズですか？それが22なんですよ。あれ22だよな。そう、22だ。そう、でかいんだ、それだけ。黄色いいっすね。僕も黄色ずっと欲しかったんですよね。それもね、これ言っていいのかな、スタジオデデの吉川さん、はい、あのデデに同じものがあるんです。あ、そうなんですか。もともとあのスタジオに黄色のセブンティーズの13、16、22だったのロジャースがあるんですよ。で、同じものをオークションで落としてくれて、それで買えたんですよ。めっちゃありがたいなと思って、スペックがほとんど一緒なんです、デデにあるものと。もう、なんつうんですか、足向けて寝れないんですよ、本当に。あそこだ、ジャック・ディジョネットが使ったドラム置いてますね、ソナーの。あれ、そうなんだ。そうらしいです。そうなんだ。だから、革の。そうなんだ。あ、すいません。ソナーだけに。あ、拾えなかった。すいません。ちょっと大阪人として反省しないといけないと。すいません。しまった。そうなんですか？そうそうなんです。いや、で、だから革も、ジャック仕様の黒の、アクエリアンの、アクエリアンのジャックモデル。そうなんですよ。くっそ薄いやつ。くっそ薄い。そう、ペラペラでしょ。あれで一回録音させていただいたんですよ。うわー、プルプル言いそうですね、画面が。まあでも全然使いやすかったですけど、なんかプリンみたいに思えるんですよ、あの画面。アクエリアの、シェルが強いじゃないですか、基本的にソナーって、でそれに頼る厚さじゃないですよね、アクエリアのディジョネットモデルって。革って何使ってるんですか？俺もそれ使ってましたよ、昔。あ、そうなんですね。ただ今は
エヴァンスかな。エヴァンスね、はい、あ違う、エヴァンスじゃない。ね、今使ってるのはまた別なやつですね。それもブラジルのパンデイロの革作ってるとこ、面白そう、がクリアヘッドの革を作ってて、それが結構分厚いんですよ。厚さで言うと、レモのエンペラーって言ったら伝わるか分かんないけど、はいはい、薄いものが 3,4 枚ぐらい重なってる感じ、2枚がコーテッドとしてって感じですね、はい、でそのエンペラー並みに分厚いんだけど、カンカンに貼ってもダルダルに貼ってもそれなりのちゃんと音をしてくれる。カンカンに貼ったら、それこそなんだろう、パーカッション的なカラッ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 いうような、タンボリンとかいうような音がして、でそれをなんだろう、もうちょっとダルッダルにすると、なんだろう、スルドみたいな、ドゥーンっていう音がする、しかもミュートが自動的についてるような仕様なんですよ、結構便利でしたね。後でメーカー調べます。ごめんなさい。